い、多聞丸のこれ多聞丸です。本日はカンコレ前段作戦 E3 港ノルウェー北岬沖北極海 PQ17 仙台を護衛せよ輸送第2ゲージパート2をお送りしたいと思います。なかなか手強い海域になっていましたので、うん、今日はねこの海域をこの輸送ゲージですね攻略を達成していくとこまではやっていこうかと思っています。時間の方にしてそうですね、まあ9時くらいまでには、完了したいなとは思いますので、それまでお付き合いいただけると嬉しいです。それでは、早速ですね前回に引き続き、作戦の内容からおさらいしていきたいと思います。空母9さん今日も初コメありがとうございます。今日も元気に、配信していきますのでよろしくお願いします。はい、今回も、同じ水上打撃艦隊での出撃となります。水上打撃艦隊の場合は第2ポイントの出撃ポイントからの出発になりますので、こちらですね。そして、対戦マスの R を取って、ここもね油断すると事故っちゃうんでちゃんと対策をしていきます。艦隊の速力は統一、速力を高速にすることで S マスに行くことができます。そして、T マスに経由して、K マス、この T と K は水上打撃戦になるので、しっかりね命中させていくことが必要なのと、あとは支援艦隊でできる限り被害が出ずに行ければできますね。そして L マスに行ってから今能動分岐でこの九州マスを通って P マスですね。ここもね油断しちゃうと大破しちゃうんでここも気をつけたいところです。ここを抜けて入れければ、まあ WU そして最後に X ですね、うん、こちらに行って勝利以上で輸送作戦は完了するということになります。それでは、早速出撃していきましょう。一応前回とは編成ですね、特別変えてるところはないんですけども、一応確認で出していきます。第一艦隊、グラフ・ツェッペリン、ガンクード、ジャービス、ジャーナス、コマンダンテストのゴトランドですね。装備の方はこのようになっています。シュトーレンも悪くないぞ。この国の潜水艦が作ったのか、やるな。シュトーレンの話出てますね。これはっちゃんが作ったシュトーレンのことを言ってるんだろうと思います。クラフ・ゼッペリン今回は機関を務めていますので、艦上戦闘機、艦上爆撃機、艦上攻撃機のカットイン攻撃ができるような潜水になっております。私が出よう、任せておけ。ガンクードには
まあ、低速ということがあるんで、高速にできる装備に変更しているのと、主砲、主砲、そして水上偵察機ということになっております。うん、まあ、主砲のこの16インチ3連装マーク7もね、回収していきたいなと思っているんですけど、なかなか、回収値が高いんでね。でも今回のボスもかなり強敵なので、できればもう2つか3つくらいまでは回収していこうかなとは思います。出番かな？わ、まだ？いつでもいいや。そしてジャービスですね。まあ駆逐艦は輸送艦隊と言いますが、まあゾロム艦搭載っていう感じになっちゃうんで、まあ、今回も、まあ、影の主役ということで、頑張ってまいります。ハッピークリスマス。お、ジャービス、そのケーキ私が提督に持ってこうと思ってたのに。もう、ジャーナスですね、まあ、ジャービスとジャーナス、まあ、セットで運用するのがほとんどなんですけど、まあ、大体ジャービスと絡んで今回のねクリスマスのボイスが入ってたりもして、非常ににやかにしてくれて楽しい子ですね。装備はドラム缶と機銃になっています。コマンダンテストも、前回に引き続きの登場ですね。まあ、水上希望艦ということもあって、輸送作戦ではポイントね高く取ることができるのと、まあ、ダイハツが詰めるということ、まあ、速力だけがどうしてもね回収しないといけないところなんで、うん、まあ、これで、反対の、まあ、空をね守ってくれるんで、期待にしてしてみてもらいます。そうならよかった。結構寒いのよ、あの格好。そして、ゴトランドですね。まあ、同じく、コマンダンテストと一緒でダイハツが積むことができますし、艦上爆撃機もね、水上爆撃機もね、積むことができるので、本当に器用な使い方があります。以上、6名が第一艦隊となっております。ここからは、第二艦隊、リベッジを、タシュケント、ベールヌイ、ガリバルディ、プリンツウィゲンに崩落。駆逐艦3、軽巡1、重巡2の編成となっております。装備は次のようになっております。リベの名前？南西の風って意味よ。知ってた？はい。リベ中には、まあ、対戦値が高い子なんで、先制対戦攻撃ができるのと、あとは PT 対策の機銃と手法の装備と。感じの組み合わせになっております。クリストマン、いや、どうしガンブート、お酒はいいよ、飲みすぎじゃないか、まったくガンブートの方ではクリスマスのちょっとボイス今は出なかったんですけど、やっぱりロシアの子なんでね、お酒強いんでしょうね、うん、まあ私はちょっとお酒そんな強くないんであまりあれなんですけど、でも好きな人はやっぱり好きだもんですからね。それでタシュケントの装備には4スロットの駆逐艦ということもありますので、装備ね満載しております。 PT 対策の、手法と機銃、そして、対戦対策として水中探診機と爆雷ですね。どうしてもね、潜水艦対策しておかないと思わぬダメージをもらっちゃうんでね、ここはリベッジをタッシュケントにつけてもらおうと思います。この鶏肉には力を感じる。ターキーというのか。ハラショー、ハラショー、オペルヌイですとね、まあ、今はちょっとロシアっ子になってますけどね、今回も
まあ、ダイハツと、機銃、そして手法ですね。輸送と PT 対策と、まあ、両面で活躍してもらいます。うん。ほんとね、この子強いから、いつも切り札として使うんですけど、まあ、今回はこの回帰がちょっと手強いんでね、もうここから登板ということになります。私のモットーは従う。知ってるよな。はい、知ってるよなとちょっと威圧的に言われてもごめんなさい。よくわかってないんですよ、ね。アリバルディ、まあ、軽巡洋艦なんですけどもね、この編成で行くと対空対担当がちょっといなくなっちゃうんで。こちらの10センチ連装光学砲と放射装置、そして対空電弾装備、まあ、スロットの方があるので、94式放射装置まで搭載してますので、まあ、対空ではかなり活躍してくれるだろうと。あとは輸送ですね、まあ、そちらも兼ねてトラムタン2つの搭載になっています。うん、美味しい話をされるとお腹が空いちゃうんですけどもね。まあ、やっぱりドイツのカムスはみんなシュトーレンとかね。まあ、そういった季節の料理、よく話してくれます。まあ、今回は従順、まあ、ほとんど輸送、まあ、輸送にはちょっと関連すると言いますか、輸送作戦では、護衛という役目を務めてもらいます。手法、そして水上偵察機に、まあ、プリンチャンレーダーじゃないんですけど不毛レーダー、まあ、基準もPT 対策ということでね、済ませてあります。ボノフェスデー、デート君、クリスマスは楽しいですね。今日はいくら飲んでも大丈夫ですよね。コーラですね、いくら飲んでも大丈夫ということはないんで、ほどほどにしてもらおうかなとは思うんですけど、やっぱりね、この子、かなり独特ですね。まあ、単管で出撃した時もね、セリフが、まあ、なんていうのかな、本当に棒読みでこう出撃しちゃうんでね、まあ、一度聞かれると癖になる。まあそんな感じです。まあイタリア従順の特徴としては、まあ皆さんもよく知っている通り、水上戦闘機を積むことができますが、まあ第二艦隊に搭載している場合は、ちょっと制空補助の役割が果たせませんので、まあ野艇と照明弾、まあ野戦の方にちょっと注視して装備してあります。以上6名ですね。これで、水上第二艦隊での出撃をしていきます。道中支援には、朝風、海風の駆逐艦と、金剛、比叡、春名、戦艦部隊、そして宝生さんの計空母の支援をもらっての出撃ですね。大体今の装備をしていくと熱勝利を取れれば、もう8時になっちゃったか。ポトフのようなものか。なぜ皆で鍋を囲む？大砲、教えてくれ。どうやって食べればいい？時報が入っちゃいましたね。うん、ポトフ。なんだろう、ちょっと後で調べておこうかな。すいません、ちょっと説明ができずに、ね。では、出撃をしていきましょう。作戦計画概要をご説明します。いつも忘れがちな基地航空隊ですね。まあ、この間もね、一回出撃し忘れちゃった。あるんでね。ちゃんと忘れずに出撃を選んでいきます。今回はまだ制空争いをしなくて済むボスにね、
陸高3の、偵察機1度の編成で十分ということになりますね。今回はこれでいけるんで、ここは大変ありがたいところではありますが。前段作戦では、行きましょうか。あ、いけない。支援出してない。危ない。うん、危ない。道中支援出してない。ダメだな。よいしょ。はい、これで準備が来ましたね。うん。ないなぁ。作戦計画概要を、前段作戦。第三作戦海域作戦要項です。航空母艦グラフツェッペリン出撃する。ねえ、場所メインださんね、ボスン、ボスン設定をして、で、よいしょ、うん、ね、一応 S 勝利を5回取れればというか、1回 S 勝利取れれば120程度は武装ができますので、まあ、最短ですと5回で終われるはずなんですけどね、うん、そう簡単にいかないんだよ。前回もね、後半はかなりやられましたからね。でもね、今日はちゃんと突破させてもらいますよ、うん。席ならね、うん、ね、定型心とかやっぱり怖いですね。逃しはしません。さあ行こうか。ちゃんと見てた。よしよし、これもね、ちゃんと対戦装備をしてないとね、4発飛んで来られると誰かが持ってかれる時ありますからね。アドミラル、空色の巡洋艦がまた一番なのか。はい、では最初のマスは攻略ということで、うん、では次は水上戦闘戦に移行していきます。あ、一生懸命そのプレイヤーさん、先日はあの本当にね、せっかく来てもらったのにはすぐ終わっちゃって申し訳なかったです。今日は最後までお付き合いください。お願いします。はい、よろしい。攻撃隊発艦始め。蹴散らすぞ。攻撃隊出撃フォーバーですね。支援艦隊、ここで一隻でも多くね、お手もらえれば、うん、よしよし、あとは熱球ね、もう熱球落とせればね、大丈夫なんだけど。ダメよ、ガンクロック。あ、かわされたか。危ない危ない。かわしてくれたね。なんとかね、先に熱球を落としてもらえれば OK ですね。これで大丈夫でしょう。よし、いいぞ、畳み込め。やっぱり連合艦隊ですとね、命中率がちょっと下がっちゃうのが、まあ、ネックなんで、まあ、そう考えますとね、やっぱ空母の方が命中率が期待できるのも致し方ないのかなとも思うんですけど、やったー、リベが一番だって。あひひ、提督さん、褒めてよ。褒めて、褒めてあげますよ。はい、続いて水上戦になります。ここをね、突破して、うん、一マス超えられれば輸送作戦、この最初の輸送が完了できる。攻撃隊発艦始め。さあ、攻撃隊発艦始め。敵艦隊発見か。よろしい。攻撃隊発艦始め。蹴散らすぞ。まずは先制攻撃で打ち方始め。どれだけやらせるか、いいですね。ただね、従順の力剣もね、うん、本当にね、たまにたまにと言いますか、よく抜いてくるんだよね。
しよし。とは、ます。いいですね。コトランドとコマンダンテストがね、この回帰ですと、火力が出ますね。本当にありがたいです。何？この私の戦果が。そうか。何？気にすることはない。リベが一番必然とはそういうものだ。提督さん、褒めてよ。なんだその顔は。うむ。次も任せておけ。提督。谷風先生。これからお世話になる、ね。ここでまた来るとはね。うん、ちょうど主砲のところから旗が出てるのも前回気がつかなかったんですよね。多分これにもなんか意味があるんだろうなぁと思うんですけど。ね、ここは進撃していきます。そして基地の、防空には全く無警戒なので、まあ、今は仕方ないですね。こちらの空襲に行きましょう。ね、前回は最後にここで撤退をしてしまいましたけど、今回はあの時のようにちょっと、前回はね、あの時だいぶ疲れてきてましたからね、十分休養は取ってきたのでね、さあみんな追い抜けていこう。敵艦隊発見する、よろしい。攻撃隊、発艦始め。戦闘開始だ。ケチラスト。腕が鳴るね。みんな始めるよ。よしですね、うん。どうしてもね、防空となりますと最近はアメリカ系準のね、あの子が非常に強力なんで、実戦配備されたグラフチェッ、あの子がちょっと活躍できないんですけどね。この戦果も当然の帰結だな。アトミナル。全部の回復に使えるわけではないので、まあ、僕も他の子でできると思いますね。を生かしていきましょう。さあボスのマスの前で輸送の物資の揚陸を開始します。もね、意外と S 処理取れそうで取れない、第2艦隊 の、 あの PT 群がね、かなり厄介なんで、そこを落とせるかどうかがかかっていますね。うん、では、第4警戒航行序列で戦闘開始です。敵艦隊発見か。よろしい。攻撃隊、発艦始め。蹴散らすぞ。地航空隊のみんな、だいぶ減らしてくれましたね、あとはもう艦隊の方々でね、攻略をしたい、いきましょう。可動機は全部出せ。ウェイ、うわあ、痛快の後に反撃ですね。さすが手強い。攻撃開始。そうコトランド。逃しはしません。私本当はちょっとしつこいのよ。ここは第二艦隊のね、PT 軍をなんとかしたいんですけども。よし、いいぞ。よし、あとは PT と主機関のみ。本当はちょっと行きな、行きましょう。攻撃開始。発艦始めましょう。オリバー一隻。PT 軍。プリンツナイスですね。当ててきましたね。これで、これは、
残るわと言ってる間に落としちゃいましたね。うん、今日の最初のボス戦は一勝利ということで、みんな本当にお疲れ様です。皆さん応援ありがとうございます。何？この私の戦果が？そうか、何気にすることはない。必然とはそういうものだ。貴様、なんだその顔は。うむ、次も任せておけ。はい、次もガンクード頼むよ。勝利か、いい響きだな。嫌いじゃない。そしてこちらは響きが、うん、ロミオを刺したんでしょうね。121ポイント、うん、嘘作戦完了ですね。はい、アトミラール艦隊が起動した。よかったな、まあ、前回もね、作戦は後半かなり作戦計画概要を示してしまって、ご説明します。でも今日はね、十分休養してきてるんで、前回のようにはいませんよ。補給は必要だ。 いただきます。もちいただいとく。頑張ろう。小さな損傷でも大きなダメージにつながりますからね、うん、しっかり修理していきましょう。大した傷ではないが、一応な。提督、大丈夫。ほら、なんだ、気安いな。飛行甲板は私が常に管理している。心配は。それでは、2回目ね、出撃の方に移っていきたいと思います。まずは支援艦隊からして、ま、こんな感じよ。して作戦計画基地航空隊を出しての出撃ですね。第三作戦海域、あ、私の部屋では選んでない、選んでない。本作戦海域は連合艦隊編成による出撃です。慌てない慌てない、航空隊との共同作戦、うん、十分ね、準備はしてるんだから。慌てる必要は全くないんですよね。作戦要項です、うん、本作戦海域はよろしい。ちょう、この機動部隊は私が預かる。機関グラフゼッペリン、抜病する。そうです、機関はグラフゼッペリンで、艦隊を預かってもらってますからね。ね、安心して見ていきましょう。敵艦隊発見か。よろしい。攻撃隊発艦始め。蹴散らすぞ。これでどうぞ。リレを先頭に単純人になって。エリートが入ってるけ、危ない危ないな。おお、しかも TG ユリだから危ないぞ。行きましょう。行きましょう。攻撃隊発艦始め。ちゃんと私見て。本当はちょっとしつこいのよね。だいぶ狙ってこられてましたね。ちょっと危なかったですね。うん、駆逐艦に行ってたらちょっとまずかったな今。でもね、あれ、ゴトが一番、うん、だいたい最初の雷撃っていうのは下の艦を狙ってくる傾向があるので、走行地帯弱いカンムスは、まあ、なるべく、あ、まあ、早い順番にね置いておくと、まあ、最初の対戦の巣は、まあ、抜けやすいかなという、まあ、私の経験上の編成なんですけどね。では続けて水上戦に行ってみたいと思います。敵艦隊発見か。よろしい。
攻撃隊発艦始め、蹴散らすぞ。敵艦隊発見、よろしい。攻撃隊発艦始め、蹴散らすぞ。よし、食らいついた、仕留めてやる。よし、いいぞ、畳み込め。可動機は全部出せ。痛快だな。攻撃開始、行きましょう。本当はちょっとしつこいのよね。ふう、逃しはしません。そこか、シュート。可動機は全部出せ。痛快だな。よし、いいぞ、畳み込め。あ、定型人だったんだな。通りで当たらないはずだ。逃しはしません。まあ、この陣形だけはちょっと許されないんでね。ちょっと来撃戦までいっちゃうかな、これは。よし、よけ、ない、危ない。とね、しれっとこう、ね、警戒陣持ってこられるあたりがね、いやらしいですよね。実戦配備されたグラーフ・ツェッペリン、この戦果も当然の帰結だな、アトミラ。え、私がラッキーガールですって？全然そんなことない。大丈夫ですね。では続けて水上戦に行きましょう。よし、では続けて水上戦に移りたいと思います。敵艦隊発見か、よろしい。攻撃隊発艦始め、蹴散らすぞ。はい、では副獣人の水雷戦隊出撃、フォーバーズ。なるべくね、相手の攻撃をする前に弾数を減らしていきたい。支援来ましたね。これで半分はもう打ち取ることができましたね。わ、9。よし、そしてロランドはちょっとかわされましたけども、もう無事に抜けられましたね。みんな本当にありがとう。実戦配備されたグラーフ・ツェッペリン、この戦果も当然の帰結だな、アトミラ。やったー、リベが一番だって。あひひ、提督さん褒めて。はい、ここもね飛ばして、続いての空襲を抜けていかないといけませんからね。なるほどな。さあ、今度もガリバリティの対空カットインが出れば、かなりの確率で抜けることができます。敵艦隊発見か、よろしい。攻撃隊発艦始め、蹴散らすぞ。攻撃隊出撃、フォーバーよ。実は結構最新鋭だぜ。本物のな、最新鋭のカットイン、いいですね。艦隊、まあ、被害出てないんで、これはもしかすると、もしかするのかな？やりましたね。完全勝利。うん。やりましたね。それを待っていました。実戦配備されたグラーフ・ツェッペリン、この戦果も当然の帰結だな。アトミラ。やったー！リベが一番だって！あひひ、提督さん、褒めてよ！うんうん。これね、この段階で、こういう対空カットインが、できるようにしておかないと、今回は、
ある程度感染が出せる状態からの戦闘なんでね、いいんでしょうけども、まあ、上空援護があまり期待できない状態で出撃する、そういった時にはもうこの対空でやって切らないといけない時には過去に何度もありましたからね。もうそういう修羅場はみんな組めてきていますから、今回もね最後まで戦いに行きましょう。では実戦になります。戦闘開始、みんな頑張ってきてね。発艦始め、蹴散らすぞ。いいですね。これでPT軍は2機落とすことができていますので、うん、いや3機、残りは3機。よし、いいぞ、畳み込め。もうスカートがスースーします。やるな。これズボンにしとけばよかった。もう最低。痛快だな。有効かな。おお、ガンクードが抜かれるか。スキューもやるな。逃しはしません。クリティカルで持ってかれるとやっぱりきついですね。可動機は全部出せ。痛快だな。よし、リキアの初弾は、あ、ティタンが外れてくれたんでね。地球が一発で戦艦の主砲で、あ、主砲を抜いてくるとはちょっと予想外でしたね。これで第2艦隊は壊滅と。第1艦隊のだいぶ残っちゃいましたけどね。でも休んで打ち取ってくれるでしょう。プリンツがカバーしてくれましたけども、砂のタシュケントとベルヌイですね、貫禄の火力を見せつけてくれます。みんなお疲れ様。これでまたね、2回目の輸送作戦が成功となりましたね。アドミラル、どうしよう。アドミラル、空色の巡洋艦がまた一番なのか。いや、何度でも嬉しいものさ。うん、腹しょう。はい、121ポイント取ることができましたね。みゆきだよ、よろしくな。はい、そしてみゆきの今ね、サンタクロースボスになってるので、うん、初め見た時、見た時は誰だってなっちゃうんですけどもね。艦隊が起動した。よし、それでね、1回成功したので、あと3回。ね、ガンクードまさか一発で大敗に持ってかれるとは思ってなかったもんね。どこ予想なんですね。侮れないな。だいぶ汚れちゃった。なんだ。気圧水が。飛行甲板は作戦計画概要をご説明します。基地航空隊をね、ちょっとお休みさせないと。ちょっと休憩をさせてからの出撃ですね。この艦隊もクリスマスは祝うのだな。このシュトーレンも悪くない。この国の潜水艦が作ったの。
ちょっとだけ、休憩をしているときに、かつおぶしさん、どうも、こんばんはです。今日も見に来ていただいてありがとうございます。ちょうど今、戦闘が終わったところなので、休憩中でした。あとね、3回エッショリ取れれば、第2ゲージ、突破できるんでね、ぜひ応援をいただければと思います。最初装備の説明の時に手法の回収しなくちゃいけないってちょっと話したんですけど、この16インチ3連装砲の MK7 プラス、GFCS っていうね、俗に言う愛和砲なんですけども、本来このアイオワが装備することでその能力が一番発揮できるんですけども、かつおぶしさん第2ゲージ突破頑張ります、ね、頑張コメントありがとうございます。前回もねできれば攻略しようと思ってたんですけど、ちょっと後半息切れしてしまって、今日のね日に準備してからの出演機となってます。はい。ほんとね、最終的には、回収値をマックスにすればいいということではあるんでしょうけど、これがなかなかね、回収素材も重たいんで、下の16インチ3連装砲のマーク7の回収がマックスの状態の方が、上のね装備の回収してない状態よりも火力が高いし命中率も高いので、本当にこっちにしなくちゃいけないのかって言われると、こっちにしたからにはこちらもね回収を上げなくちゃいけないというねいうことなんですけどね。まだ 2までしかなってないんで、本来ですと回収前のよりも性能がちょっと落ちてるような状態で、これをもうちょっと回収していければ、いやむしろしていかないとね、第4回域の戦闘力見たらちょっとさすがに今のままでは火力が足りないなぁとちょっと思っているところです。まだ時間はあるんでね、ツイッターとかでも回収したらその都度報告しようかと思いますんで、よければ見てくれると嬉しいです。はい、では、休憩はこのくらいにして続けて出演機をしていきましょう。飛行空隊もね、おそらく最終的には、今はこうやって回収値が熟練値がねついてるからいいんですけど、おそらくまた熟練の付け直しという作業がね、作業って言ったらちょっとあれなんでしょうけど、ね、でもやっぱり熟練値を上げてないと命中率もそうなんですけども、クリティカル率が断然違ってきますんで、確かに、支援艦隊、その他のね、友軍の、応援も来てくれてるんで、突破もだいぶしやすくなっては来てはいるんですけど、いやー本当ね、最後は別格の強さを見せてくれますから、多分私放送した状態でやるときは、万全な状態でやるつもりなんですけども、万全で行っても倒せないときは、
すいません、もうまた電話してきますという感じの繰り返しになるのかなと思っちゃいますね。お願いましょう。攻撃隊発艦始め。ね、やっぱり確実にあのイベントをこなすたんびに弱点をね強化してここまで来てるんで、今回も多分、いや絶対勝つつもりなんでね、うん、まあ、時間はかかると思うんですけども、ぜひ最後までね、その瞬間を一緒に見ていただければなと思う次第です。そうは言ってもね、この海域だってそんな簡単ではないので、うん、戦う時はちょっと過剰なぐらいでもね、装備も熟練度も、うん、そして今回出すカムスもね、そのために普段の運をこなしてるわけですから、あと問題なのは資材がどこまで持つのかというところでしょうね。敵艦隊発見か。よろしい。攻撃隊発艦始め。今回は今までのイベント開始前にの中では一番あの資材を多く用意していますので、多分途中で息切れすることはないと思います。さすがにあの35万とかね、完走するつもりではないので、燃料はとにかく最優先でね、集めていかないといけないし、まあ、私もちゃんと調べたわけではないんですけど、あの多分ボッキーもね、かなり使うんじゃないかと思うんで。実戦配備されたグラーフツェッペリン、この戦果も当然の帰結だな、アトミラール。そうですね、うん、カツオブシさん、ポンイベの24の3は別格の難易度ですねと。そうですね、そうなん、そうですよね、うん、まあ、いつも最後は別格になってくるんでしょうけど、今回はまたにさらに輪をかけて別格な編成を持ってきてますんで、多分ね、列勝利取るの無理だと思うんですよね。もうこれ言ったらなんですけどね、随伴艦のまあ2人3人くらいまで減らせればいいだろうと。最終的にはもうカットインで、まあ、3択でもない4択だろうとね、打ち抜くくらいの火力を備えられてれば、まあ、チャンスがあるんじゃないかと思います。まあ、でもね、そこまで行くまでに取り付くまでにね、まあ、やることもありますしね、まあ、ツイッターでちょっと見た中では、とにかく装備が重要であると。確かに、まあ、その通りですね。まあ、連動は、うん、まあ、演習でね、少しでも上げることはできますけども、装備に関してはやっぱりいきなりこう急増で用意することは難しいので。この私の戦果が、そうか、何気にすることはない。基地航空隊はね、うん、あんまりこう便利だからといって活用しすぎると、本当に活躍してもらった時に活躍できないのが本当に辛いですからね。はい、あれ、まだチラツユこのモードだ。まあ、でもね、このモードももう間もなく終了となってしまいますからね。チラツユちゃん、よろしくお願いします。自分もまだ E4 3で勝利された方は見たことないですと。まあ、あれは勝利取れるような
あの編成ではないのでね。なるほどな。まあ、いつそういうあのイベントのようにまあ、特攻装備が刺さればボスが落ちるとかね、まあ、そういったことがない限りは、多分 MA さんもそこら辺は多分考えてるんで、もう実力でね倒せるかどうかを試されてるんだろうなと思われるんで、だったらやっていこうじゃないかという感じでね、期待というんですかね、そういう意気込みでつもりですこの蝶々は芋ばっかりですね。ね、もうお芋の季節も終わって今は冬になってしまいましたけども、この戦果も当然の帰結だな。アトミラール、まあ、高いねお芋を食べて栄養をつけていかないとね。まあ、冬はちょっと乗り切れないかもしれないんで、やっぱり食べることは重要ですから。食べることと、睡眠すること、それがやっぱり明日への活力となりますからね。なるほどな。それでは、今日3回目何度もやってくれるでしょう。みんな頑張っていってね。よろしい。攻撃隊発艦始め。蹴散らすぞ。よし、まずは基地航空隊のみんなから。よし、PT 軍もね。3隻、4隻、5隻、あと1隻のみと。出撃フォーバート、フォーバートファイト、ファイトですね。ね、しっかり準備してきたからにはあとはもう気力でね、受けないように、やっていくことが重要です。みんなも全力と全力攻撃ですね。終戦で今回はフィニッシュと。またやる気モードで本当に嬉しいですね。実戦配備されたグラーフ・ゼッペリン、この戦果も当然の危険。グラーフ・ゼッペリンのね、大活躍ですよ。ね、普段はなかなかこう活躍の場面がね見せられなくて、でも今回はもう大活躍で、嬉しいですね。提督、軽巡大湯戸戦列に加わりました。艦隊指揮運営はどうぞお任せください。いや、ほんとね、大湯戸さんいつもお世話になっております。実はね、この海域でもう2回目なんですけどもね、水上偵察機にこうユダルマが乗ってるってシュールなところなんですけどね、PT も嫌だけど、航空機の連動を溶かしてくる地球も嫌だな、涙ね。やっぱりね、地球はちょっとね許されないんですよね。あ、熱唱り込めありがとうございます、これでね、あと1回ね、呼吸は必要だ。いついかなる時、いただきます。でその作戦が成功すれば第2ゲージが取れるんですよね。大江戸さんですね。大江戸さんイベントになるともう
ね、気合が入り方が違うんでね。ちょっと休息を取ってから積み木をしたいので、ちょっとお待ちください。先ほど装備の話をちょっとしたんですけども、なかなかあの海域が進みますとね、空母が出撃できなかったりするとね、制空権が取れないっていう、まあそういうことが、まあ今回もそうなんですけど多分出てくると思うんですね。でその時に活躍するのが、まあ、陸上戦闘機ということなんですけど、うん、まあやっぱりね、この一式戦ハイブサ3型砲の54戦隊、そして、一式ハイブサ2型の64戦隊ね、うん、まあネームドっていうこともあって、この2つは、うん、最近ですね、必須と言いますか、この二つがない制空権が取るのが非常に困難である。なので、本当にこのね、装備は本当にありがたいです。まあ特に、まあこれも皆さんもよくわかってると思うんですけど、戦闘行動半径がね、7というね、まあ、陸砲並みの範囲を持っていますから、まあこれが、やはりこの二つが強い、まあ一番大きな理由ですね。なので、まあこれに続く、まあ、強さを持っているのが、この、まあ一式戦ハイブスター3型砲ですね。こちらも、まあ戦闘行動半径が6ということなので、まあ偵察機と組み合わせれば、まあ最大8まで飛ばすことができます。まあ、熟練度も、まあ、数値上では、対空7とかしか書いてないんですけどね。まあ、最大で、なんか 16.5 ぐらいになるのかな。回収値を上げることで、先ほどのネームと匹敵するね、まあ、制空値が、叩き出してくれます。これはなかなか艦上戦闘機では出すことができませんので、ね、なかなかこれを作るのもちょっと余裕じゃないって言いますか、時間がかかっちゃうので、まあ、前回のイベントで作ってたんですけど、今回もね、もう一つ必要になるかなぁなんて思って作っていました。まあ、ようやく8まで来てますね。まあ、先ほどの手法と一緒で、この装備もね、あと2つ上げて、それから、まあ最終回帰にね、行けるように準備をしていこうかなと思います。それでは、遠征部隊に帰ってきちゃったね。ちょうどいい感じで帰ってきたね。まあ大体こう、新規してるときは、まあ海上護衛任務、まあ一番の効率がいいね、弾薬燃料、取れますんで、うん、出してます。カツオブシさん、ハヤブサ3号のマックス回収を2機作ったおかげでネジがいなくなったとね。そうですね、うん、でもね、まあ、それに見合ったあの戦闘能力を持ってますから、まあ多分ね、次のイベントも、大規模じゃないと思うんですけど、じゃない、まあ断言はできないんですけどね。でも、その次ですね、夏は多分大規模来るな、思ってるんで、ま、こんな感じ
まあ、その時は、まあ、先ほどのね、陸上戦闘機、まあ、絶対にね、ないと。制空権を確保しないと、多分ダメージがね、通らないような、そんな状況になるとちょっと予想してるんで、今はまだ制空権取れてればそれでいいんでしょうけど、それが取れないかどうか、取れるかどうかはもう陸上戦闘機の活躍にかかってきますから。できればね、もう一中隊あればね、完璧なんだけど、まあもう一中隊作るというのもね、かなり容易でないんだよな。あ、アクティさん、どうも見に来ていただいてありがとうございます。今日はね、第二ゲージの輸送作戦で、まあ、ちょうど5回目の出撃になっております。そうそうね、カムスたちも疲れてきてる頃なんで、ちょっと油断しないでいきたいとこなんですけど、さっきからないな。危ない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 。もうすると一発で持ってかれるからね。危ないな。初弾で3発もらったとちょっと心臓に良くないんだよな。あ、皆さん改めましてこんばんはです。今日もね、やだジャービス、ほら見て私の、やだ、リベが一番だって。来ていただいてありがとうございます。今回のねイベントのちょうど多分真ん中あたりになるんだろうなぁとは思うんですけどね、まあ、ゆっくりめなあの攻略をしてるんで、まあ、早い方ですとね、うん、攻略終わったよって方もいらっしゃるとは思うんですけども。敵艦隊発見か、よろしい、攻撃隊、皆さんも発艦始め、蹴散らすぞ、頑張って攻略してると思うんで、私もね、それに負けないように強い気持ちを持ってね、攻略をしていきたいと思います。今回は警戒陣じゃなくて三重陣で来てくれましたけどね、これはこれで火力出るんでね、怖いんですけどね。特に熱球がちょっと怖い怖い、危ない危ない危ない、熱球をなんとか落として、この中で、うん、一撃で持ってくる火力を持ってるのはこいつだけなんでね。もう一回くんだ、やられた。やったな、やっぱりやるな。熱球はさすがですね。簡単には攻略をさせられないですね。やっぱり君のこれうまいな。もう入ればまた来れますんで、ここは出します。何気にすることはない。オーラですか？必然とはそういうものだ。オーラが一番なんですか？貴様、勝利のビシュ。なんだその顔は。何でもいいですか？うむ。次も任せておけ。ですね、カツオビスさんが言うように厳しい戦いがこれから続きますから、うん、ぜひね、あの応援いただけますと、うん、頑張ります。では基地防空隊からですね、ちょっと休ませてからいきましょう。3連休はね、油断できないんだよね。
補給は必要だ。いただきまーす。もちいただいとく。頑張ろう。と。もう抜かれちゃうと。だいぶ汚れちゃった。日本のお風呂。ね、小さな損傷でも大きなダメージになることがあります、うん、これはあの朝青の言葉なんですけどね、全くその通りです。あとはまあ私がよく使っている手としては、まあ、被弾をした、艦隊では次もね同じような攻撃をしてくる可能性があるので、まあ艦内の配列をちょっと入れ替えたりするというね、まあ、ちょっとオカルトチックなところもあるんですけど、うん、まあ、ティーマスは事故率がね高いなあね、あそこ警戒陣で来られる場合も来撃でね一回持っていかれてますんで、まあでもねやっぱりそういったあの魔道中の厳しさ、まあ、特にこういう輸送作戦のね厳しさというのが守るものがあるか、あるがゆえにこう、ね、攻撃の主導権は常に相手側にあるという、こういう不利な状況ですから、うん、まあ、それでも、まあ、支援艦隊をね、出せる分だけ十分、まあ、こちらに有利に働けるような戦いができますから。うん、あとは、カムスたちの、魅力と、まあ、私の、気持ちが負けないようにね攻略をしていく、それだけですね。ちょっと休息しないといけないんで、その間ちょっと装備のちょっと見直しをしようかなと思うんですけど、今、グラフツェッペリに搭載している流星回の、この一光線熟練ですね。まあ、実装当初は、まあもちろん雷装置も高くてね、一光線に搭載すれば、それに似合った性能がね、プラスされるということで、すぐにこう使ってみたくなったんですけどね。まあ、ただ一つだけ弱点があって、あのね、まあ、皆さんよく知っての通り、ネームドの場合は、まあ、射撃回避能力がね、ついてくるものも中にあります。うん、ね、でもその熟練は最初それがついてなくてね、本来、最終回帰に、まあ、投入したかったんだけども、まあ、そういうのないがためにね、先ほどコメントにもありましたけど、地球の対空でね、もうかわされてしまうと、もう熟練度が一気にはみ出しまって、まあそうなってしまうと、これの熟練度上げがかなり大変でね、なかなか、熟練、する出撃回数が多いんですか、うん、であればちゃんと、まあ、射撃回避能力を持った、まあ、艦上攻撃、うん、この天山新潟の友永隊ですね。まあ、これと、あともう一つ。
天山の村田隊ですね。まあ、前回のイベントで優秀だったこの星2つがついている村田隊、この三中隊ね、三機揃えば負けるはずないだろうなんてそういう思っちゃうところであるんですけどもね。でもね、まあ、どれだけ準備をしていても勝てるかどうかをね、その時その時で変わってくるんで、彼らのね、これ今後活躍が期待と言いますかね、活躍してもらわないと多分最後のボスの一撃まで持っていくことができないだろうと思われるんで、まあ、今は熟練度がちゃんとついてるからいいんですけども、ちょっと熟練度つけて、活躍をしてもらいましょう。うん、ネームドの回避はマスクされた数値なんでしょうかというご質問ですね。そうですね、通常では画面では、まあ、表示されないので、まあ、実際には撃墜数、まあ、計算ですね、制空値計算機とかっていうまあ、サイトなんかもあるんですけど、まあ、でもね、ちゃんと戦闘終了後に確認しないと実際の撃墜数はその都度その都度変わってきます、うん、ただ完全に全滅するという可能性はかなり低くなります、うん、あくまで可能性といいますか確率になってくるので、できるだけね、出撃させるときは熟練度を上げて、うん、出すようにした方が活躍できるというのは、前回のイベントで痛いと嫌ということを味わされたので、今回もね、その戦訓を生かせるように戦っていきたいと思います、うん、まあ、改めて詳しい数字とかそういったものはこれはご説明しませんけども、もしあの詳しい数値とかね、見たいと言われる方いらっしゃいましたら、これはどこにいればいいのかな、艦隊コレクションの攻略武器ですね。そこで艦上攻撃機のネームドの一覧ですね、出てますので、ちょっと射撃回避だけは特殊能力になっているものですから、ある機体とない機体がやっぱり分かれてます、うん、まあ、ある機体には、まあ、チェックがついていて、ない機体には、まあ、ついてない、まあ、そういった区分けになっています。作戦計画概要をご説明します。まあ、必ずしもそれがあれば勝てるというわけでもないので、あくまで目安として使うようにはしています。あとは、そうですね、今基地航空隊で出撃させているこの、まあ、セットで偵察機ですね、出してますけども、まあ、これにも意味があって、陸上攻撃隊 の、 まあ、攻撃命中率がやっぱり変わってきます。陸攻4を出すよりも水上、この偵察機ですね、セットで出すのが確実に攻撃力が上がります。ですから最終回帰では、まあ、最終回帰ではということでなくて、とにかく今の編成上では偵察機を必ず
機関グラフゼッペリン航空隊によって、ね、配置することが必要になってきます、うん、なかなかね基地航空隊も、まあ、思えば数増えましたけども、銀河だけはいくらあっても足りないなと。私も3機、まあ、3中隊持ってますけども、まあ、ランカーやってる人ですとね、もっと持ってる方だとすればね、多分ここに6中隊出してきてもおかしくないだろうと。なかなかそういったまあ、ちょっとしたことなんですけどもね、まあ、少しでも攻撃力を上げる手段、まあ、特に先制攻撃をするために必要な準備が重要になってくるんで、それでなんとか数を減らしていかないとね、こちらが攻撃する頃にはダメージを出す感がね損傷してしまうと、その最後の、まあ、ワンチャンもね発生しませんから、まあ、そのためにも、まあ、基地航空隊、そして、まあ、先ほどもちょっとお話しした艦載機もね、敵艦隊発見か、それでなおかつ制空権を確保するということもまた重要です。中になってくるのでね、いやまあそのやれる装備の枠の中でやりくりして、なおかつまあ最大火力が出せるようにしていけないとね、いけないんでね。よし、今回は2級からまず落としていくね。さっきやれたからね。よし、今回は初段も回避。あとはそうですね、行きましょう、攻撃隊発艦始め、前回ちょっといろいろ試したときに随分ね射撃回避能力を持っているものがネームドですとねあったりするんで、試しに使ってみたりもしたんですけど、やっぱり立候よりほど火力は出なかったんで、うん、思ったほど、うん、成果が出なかったなというのが、まあ、前回やってみた感想ですね。実戦配備されたグラーフツェッペリン、この戦果も当然の帰結だな。アトミラール、ポーラですか？裏側に、おっと、もうくじが回ってしまいましたね。でもね、もう最後まで来てるんで、ここはもう最後まで行きましょう、うん、はいはい、白露型駆逐艦村雨だよ、みんなよろしくね。はい、村雨さん、この子もね、海二艦になるとダイハツが搭載できて本当に便利って言ったらいいんですけど、活躍してもらってますのでね、また力を貸してください。なんとかね、まず事故率の高い T マス抜けられたんで、次は K マスね、この抜けていければ、うん、いけるぞと、うん、制空権はこれはもう仕方がないと、うん、よし、今回もね最後まで無駄なく戦闘で開始です、うん、よろしい、攻撃隊発艦始め、蹴散らすぞ。単獣人で来るか、そして月もいるからな。フォーバーズ、
画面上で右に出てる接触中ちょっと消えちゃったかな。これも結構重要ですからね。これがありなしで、攻撃隊のね命中率も変わってきますからね。あとは1球だな、2球だな。攻撃開始。止めよ、行きましょう。私攻撃隊、本当発艦始めこいのよ。ねえ、攻撃隊、出撃。まずは機関を落として、よし、よし、前半艦を落としていくと、うん、いいですね。私の戦果が。そうか。何、気にすることはない。必然とはそういうものだ。ガンクールはね、ちゃんと当ててくれますからね。ありがたい。うむ、次も任せておけ。リベが一番だって。あひひ、提督さん褒めてよ。うんうん、褒めて、はい、うんうん、もうリベはいつでも元気ですね。うん、そしてまた長女が出てきましたね。はい、1番艦です。はい、1番艦です。白露、今日2回目ですけどね、よろしくお願いします。なるほどな。このね、最後の最後でこれ、前回は心折られてしまったんですけども、敵艦隊発見、でも今回はよろしい、こうさせてもらいますよ。蹴散らすぞ、みんなお願い。攻撃隊、出撃、フォーバース。実は結構最新鋭だぜ、本物のな。よし、抜けましたね。そうですね、勝信さん、まあ、ガンクードは本当にね、頼もしい存在です。されたグラフ・ゼッペリン、うん、この戦果も当然の帰結だな、アドミラール。やったー、リベが一番だって。提督さん褒めてよ。うんうん、褒めて。結局この空襲戦では1回だけでしたね、完全勝利取れた。いやー、やっぱり手ごわいな。そして陸上ね、宮城も完成して、あとは突戦となりますね。なるほどな。それでは決着をつけに行きましょう。第4警戒航空序列で戦闘開始です。みんな頑張ってきてね。敵艦隊発見か、よろしい。攻撃隊、発艦始め。蹴散らすぞ。さあ、鬼畜航空隊、蹴散らしていこう。最初の航空隊で4機落として、あとはピンティングが残っちゃってるね、残っちゃってるね。よし、2機、あと4機。出撃、フォーバース。反抗戦か。よし、いいぞ、畳み込め。わあ、今回初めてやられた。やられた。ああ、クラフここでやられたか。現在だ。攻撃開始。行きましょう。行きましょう。攻撃隊、発艦始め。ポーラもやられてしまった。痛すぎです。
飲まないでくれよ、まだまだ戦い終わってないからね。ここまではちょっと予想以上に粘られてますね。よし、リベ、ナイス。粘りましたね。野戦まで持ち込むところまでね、粘らせられるとね、やっぱりグラフ落とされたのがちょっと辛いですね。あれだけで攻撃回数が2回減らされてますから、ここも分かってらっしゃる。OK ですね。ハシケンと、うん、最後はね、機関を落としてくれました。みんな本当にありがとう。ポーラはね、ちょっと中破しちゃったんで、うん、やさぐれてしまうのも仕方ないのかなーなんて思いますけども、この私の戦果が、そうか、でもちゃんと他のみんながカバーしてくれたんでね。必然とはそういうものだ。空色の巡洋艦がまた一番なのか。なんだその顔は。いや、何度でも嬉しいものさ、うん、次も任せておけ。まあ、実はこれ90ポイントなんですけども、 A 勝利だと足りなかったんですよね、実は。ですから、まあ、S 勝利取れて本当にね、みんな頑張ってもらって、ちょうど第2ゲージ取ることができました。野戦なら任せておいて。あ、カツオビスさん、 S 勝利おめ、ありがとう、ね、ありがとうございます。さあ、さあ、この海域のね、ボスがね、現れましたね。ついにね。ということでね、本日はこの、第2ゲージ、輸送作戦、完了ということで、皆さん、応援ありがとうございました。ということで、ね、まあ、今回は、今日ここで、まず終了にはなるんですけども、次回ね、いよいよボスとの戦いになります。まあ、輸送ゲージ攻略おめありがとうございます。一応ボスを出すギミックですね、あとルートの短縮ギミックあるんで、まあ、そこはちょっと配信外でやろうかなと思ってますので、まあ、次回はボスのねゲージを削るというところを配信していこうかと思いますので、次回もねぜひ、期待をして見ていただければなと思います。それでは今日のねいつものコーナーをやらせてもらいます。はい、ちょっと準備しますんでお待ちください。それでは本日の今日は何の日コーナーをやらせていただきます。はい、今日は12月20日、ブリの日となっております。まあ、ブリとは何ぞやと、もうね皆さんよく知っていらっしゃる魚ですね。日付は12月は、まあ、始祖はブリが、魚編に、まあ、水、20日が、ブが2で、リ、和が0からという当て字から、本日が12月20日になっているそうです。ブリは、群れで行動し、沖合水深100メートル程度の中層から低層を遊走するそうで、まあ、泳ぐ速度は時速40キロということですね。
結構早いですよね。まあ、季節によって海域を変える回遊行で、春から夏は沿岸域に乗って北上して、かつ冬から春には沖合を南下するそうです。まあ、ブリはね、本当にいろんな料理に使われてまして、刺身とかね、寿司、たたき、ブリしゃぶ、味噌漬け、焼きに、ね、大根にカルパッチョなど、まあいろんな食材として用いられていますから、皆さんもね、この時期脂のったブリ食べまして、まあ、健康をね維持していければなぁと思って、かなり強引な日付設定なんですけどね。一生涯ソロプレイヤーさん、ブリの日ならば鮭の日もあったりするんじゃないかな。ちょっとあんまり調べてないんで、もしお暇でしたらちょっとね調べてもらえれば、その日にまた当たったら流してみようかなと思います。そして成長に合わせて呼び名が変わる出世魚ですね。関東では、若し、稲田、わらさ、そしてプリと、そして関西ではツバス、ハマチ、メジロ、プリという順でね、まあ、地域によって呼び方も違ってくるということで、調べてもらったんですね。カズオビスさん、ありがとうございます。11月11日、もうじゃあ来年の11月11日にはじゃあ鮭の日やろうかな、メモしておきます。まあ、ブリの語源については、まあ、諸説あるそうです。油の多い魚なので油のブラが転じたという説、古くは木に炙って食べたので炙りが略されてブリになったという説などなど、まあ、いろんな説があるそうです。ポッキープリッツの日だと、まあ記念日はね、いろんな日にちがあるんでまあいつもね、こういうのを楽しみに選んでおります。本日は、プリの日をお送りさせていただきました。まあ、イラストもねちょっと可愛いのがあったので使わせていただきました。はい、はい、本日は、多聞丸の、カンコレ多聞丸です。前段作戦の23大輸送ゲージパート2をお送りさせていただきました。本日も最後までねお付き合いいただきまして本当にありがとうございます。まあ、次回はいよいよ占領ゲージということになります。まあ、ちょっと準備しなくちゃいけないので、また配信が目処がつきましたらご案内をいたしますので、ぜひね次回も一緒に攻略を見に行けてたらと思います。それでは、これで失礼します。また次回お会いいたしましょう。じゃあね。